はい、皆様おはようございます。いつも YouTube をご覧いただきありがとうございます。茨城県は水戸市の方でポップアップショップを1週間限定でやらさせていただいております。リビングの階でイベントをやっているので、普段はお洋服雑貨で販売をしているんですけども、今回は、リビングの商品、のれんですとか、エプロン、その他テーブルセンターなどコースターとかそういうものをたくさんご用意させていただき、ポップアップショップをしております。11月3日から9日までの期間となりますが、今日は4日目に突入しております。リビングの会でイベントをするということで、事前に京都でうちの定番の大波に椿という柄をのれんに描いたので、その模様をぜひぜひ YouTube の動画に収めましたのでご覧くださいませ。それでは皆様お楽しみに。はい、今日はちょっとのれんを描いていきたいと思います。茨城の方でイベントをするのでリビングで出させていただきますので、のれんをお求めいただける方が多いので、ちょっと今回は頑張って、のれんを描きたいと思います。変わったハケを使って大きい波に椿の柄を描きたいと思います。それでは父上が改造した筆で、よいしょ。大きい波が椿に変わっていく。大胆に描いていきたいと思います。こういうハケを使いながら、ちょっと軽く少し意識して濃いところも作ってやりたいと思います。そしてオレンジと少し濃い赤を一つの刷毛に半分半分つけて椿を描きます。よいしょ。今描いてるこれ大きい波から波の先から椿がこう出ていってる柄なんですけども、シャツとか T シャツにもよく描くんですけども、青では大人気の柄でございます。それをのれんにということで、もともとうちの父と姉がのれんに描いたのが初め。のれんに描くとなんと、どの柄がかっこいいかということで、のれんに描いたのが最初。それをお洋服に描いて、定番の柄になりました。そしてまた、のれんに描いてという声もあり、今お客様の期待に応えるために、茨城の百貨店のお客様に見ていただくために、のれんにまた書き直しております。ちょっと白で立体ハイライトを入れて立体を作っていきます。
じゃあ最後に乾いてるかな、葉っぱの葉脈と、よいしょ、椿の額をつけてしぶきを振って終わりにしたいと思います。ありがとうございました。皆様いかがでしたでしょうか。大波に椿の柄を描かせていただきました。のれんの中心をまたぐように大きなハケで波を描き、その先から、椿がニョキニョキと顔を出している非常に変わった柄になっております。のれんだけではなく、今はフルジップ裏肝のボリュームネックのアイテムに同じ柄を描かせていただいております。それも、ジップをまたぐように大きなハケで、波を描き、一緒のような感じの柄位置になっております。手書きでしかできない柄位置なので、柄をしっかり手元でこう操作しながらつなげて描いていっております。他にもシャツでもそういった柄も今後も出していきたいと思いますので、まあリバイバルにはなるんですけども、また、楽しんでいただければと思います。皆様最後までご覧いただきありがとうございました。それでは。皆様チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。